1番から8番でお待ちください。電車駅は3番線の電車は特急淀屋橋行きです。次の停車駅は京橋です。特急の扉が閉まります。ご注意ください。には特急が先に到着します。林まで区間急行に連絡します。次の停車駅は平方
2番線の回送電車が発車します。ご注意ください。3番線19の扉が閉まります。ご注意ください。まもなく3番線に川出口の2番から8番でお待ちください。各駅に停まります。3番線の電車は各駅停車中之島行きです。次の停車駅は枚方公園です。4番線の電車は特急淀屋橋行きです。次の停車駅は京橋です。4番線
まもなく4番線に急行淀屋橋行きが7両で到着します。黄色または緑の乗車位置丸印の2番から8番でお待ちください。停車駅は枚方公園、郡園、寝屋川市、森口市、京橋、天満橋、北浜、淀屋橋です。淀屋橋にはこの電車が先に到着します。森口市で各駅停車に連絡します。4番線急行の扉が閉まります。ご注意ください。運転見合わせ